皆さんこんにちは。健康と美容をお届けするオフィスマイムチャンネルのあゆめちゃんです。はい、いつもありがとうございます。今日はちょっとサムネに書いてた通り主婦向けと書いてたんですけれども、なので初めてご覧いただいている方もいらっしゃるかもしれませんが、よかったらですね、最後までご覧いただけたら嬉しいです。今日は一緒にお仕事しませんかという動画なので、初めての方もできるかなっていうお話をさせていただきたいと思いますので、よかったら最後まで見てください。はい、ということでですね、もう冒頭に要点というか今日の動画の内容をお伝えしたので、お話ししたいと思うんですけれども、はい、私たちと一緒にお仕事しませんかという動画です。今日はで、私たちと一緒にお仕事といってもですね、どういうこっちゃって感じだと思うんですけど、まずちょっとご紹介させていただきますと、こちら後ろにもオフィスマユミって書いてますが、そうですね、私たちオフィスマユミ、まず銀座マルカンっていう斉藤ひとりさんが創設してくれた会社がありまして、でその会社でですね、主にサプリメントとか化粧品を販売してます。ここに書いてますね、銀座マルカン。はい、でまあ、全国でもちろん販売してるんですけれども、京都に京都本部っていってオフィスがありまして、そちらがまあここですね、オフィスマユミです。で私たちは、この京都本部オフィスマユミのスタッフですね。で、この商品を広めてくださってる方が特約店さんと言ってまして、でまあ、その広めていただく特約店さんをしてみませんかという今日のお話です。で、ちょっといろいろ言いたいんですけれども、この動画で全てご案内するともう1時間2時間とかなってしまったら大変なので、よかったら無料の資料があるんですね、資料請求していただけたらと思います。そちらにいろいろ詳しいこと載ってますし、文字でしっかりご案内もあって、あと資料請求してくださった方だけがご覧いただける特典動画っていうのも5つぐらいあるので、あと実際に東学店さん始めましたよっていう方の体験談お声とかもあるので、そういうのを見てもらった方が分かりやすいかなと思いますので、よかったら資料請求してみてください。はい、でちょっと今日この動画ではですね、私がちょっと言いたいなっていうのが、そのサムネにも載ってたんですけど、結構多いのが本当に商売とかしたことないよとか、お仕事そんなに経験ないんですっていう方が多い、ずっと主婦だったんですとかって言って、今も主婦ですって方が本当に多いんですよ。半分以上いらっしゃるんじゃないですかね。もちろん男性もいらっしゃいますし、会社員ですとかお店経営してますっていろんな方いらっしゃるんですけど、この化粧、サプリメントだったり化粧品ということもあったりするので、健康とか美容に興味があるという女性がやっぱり多くて、主婦の方も多いかなっていう感じですね。もちろん何度も言いますけれどもどなたも老若男女どなたもいろんな方います、本当に。でだからそんな経験したことないんですよって、お店持ったり商売してたことないんですよって方も多いので、そういう方がじゃあどうやって特約で参してるのかなっていうところでですね、今日私でもできるかもしれないと思ってもらえたら嬉しいなって思うので今日はお話しするんですけれど、これは言いたいですね。まずひとりさんの商品って斉藤ひとりさん結構いろいろ種類あるんですよ。でこのカラーカタログって私たち呼んでるんですけど、ラインナップ、この赤と緑の表面かな、こっちがサプリで化粧品ラインナップっていう、このピンクの方が化粧品なんですけど、こんなにたくさん商品あるんですね。でしかもどれも大人気ロングセラーだったり、だからちょっと人気なくてなくなっていくみたいな商品なくて、本当に新商品登場するとですよ、全部人気なんですよねだからこんなにたくさんあるんですけど、っていう。でこんなたくさんあったら大変、名前とかお値段とか、なんか何が入ってるとか覚えられないかもしれないっていう方はご安心くださいませ。そういうことですよ、カリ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 勉強したりテストしたり言えないといけないとか全然ないんです。
なんか私たちもそういうテストとか勉そういうお勉強会とかこうなんか難しい怖そうなこととか一切やってないんですっていうのはもう今って便利な時代ですから、まあ、こういう紙系のものもありますし、あとどなたも持ってるスマートフォンとかでネットで見たら分かることっていうのはネットで見たら良いということで私たちが覚えてる覚えとかないといけないことがない、ありがたい時代になりまして、だからあのまあ商品名とかもなんか座学してこの1ヶ月でびっちり覚えましょうとかそんなもないんですね。でまあでもただですね、ひとりさんの商品って面白いんで名前結構覚えれると思いますよ可愛いから全部ジャクジンとかビヨンカツとかこのもう一度聞いたら忘れられない名前もいいですよね。野生人とかもめちゃくちゃ良くないですか、うん、とてもラブリーな名前のものが多いですよ。はい、でだからまあちょっとそこはあの私お勉強苦手なんですとかそういうの昔からちょっと不得意でっていう方はまずご安心ください。はい、でそこに続いてくるんですけど、全部の商品をですねこれだけ何円分何円分何円分仕入れてくださいとかもないんですよ。だからそういう初期費用ですかで契約料とかもかかりますないですし、これ10個ずつ何十万何百万分仕入れてとかもないんですよ。だからお商売したことないですって方もスムーズに始められる点ですね。これは私も自分がお店をスタートしたいなと思う時には気になる点で、あいいなって思う点かなと思います。はい、というところで、でじゃあ実際どうやっていざそんなに商品たくさん仕入れなくていいってなってどうやってお商売するのかなっていうところなんですけど、まず広めていただくのはもちろんなんですけど、ご自身が飲まれてみて使ってみて本当にいいなと思って、身近なご家族お友達に紹介 していくとか、あとはですね本当に綺麗になられたりとか変わっていかれてなんか素敵になってお肌も綺麗になって最近どうしてるの何使ってるのって聞かれてもう勝手に売れていくっていう方が多いです。これですね私自身もひとりさんのサプリメント飲んで化粧品も使ってですね昔の写真をお見せできたらと思うんですけどちょっとなくてですね申し訳ないんですが私自身も痩せましたし、そうですね、基本体重でも 5,6 キロ痩せてますね。痩せましたしお肌も変わりました。もうすごく肌荒れてたんですけど、だから私自身も昔のお友達とかやるとなんか どうしたん綺麗になったねとかって言われるんで使ってるよって言ったりして本当にサプリとかも私も飲みたいって言ってこの間もですね知り合いの美容師さんに売れましたけれどもはいっていう実際こういう感じで皆さん売れてる方が多いですね。主婦ともっていうんですかお仲間とか、はい、でじゃあ私も欲しいちょっと今度持ってきてって言われてから用意をしてお渡しするっていうパターンですね。だから手元にたくさん在庫置いといてそれを売っていくっていうよりかは売れたら仕入れてお渡しするっていうパターンでやってる方が多いです。でも実際仕入れの前にもお代金もお客様が払ってくださるっていう方もいるので、その費用で仕入れるって方もいらしたりするのでやりやすいですっていうお声が多いですね。であとでもとはいえ商品の説明ちょっと口下手でなかなかできないんだって方もいらっしゃるかもしれないんですけども、これも実際に本当にやっていただいた方から聞いてるお声なんですけど、このオフィスまゆみではですねそれぞれの部門というかジャンルで人気商品のランキングのチラシとかもあるんですよ。例えば健康っていうジャンルで1位2位3位でその商品の詳しい説明って書く動画ですねがあって、その下に実際その商品の体験談とかこうやって私たち YouTube 出させていただいているので、もうこれピッと読み込んでもらったら動画見てもらえるっていうこういうチラシがあるんですね。これは体験談で、あと例えば美容っていうジャンルがあったり、この美容とかは男性に喜ばれてたりしますね。男性ちょっと美容わかんなくてっていう方がこちら使ってくださってます。こちらし
で、あとまあヘアケアっていう髪の毛、髪のお悩みをお持ちの方多いですからね、今。はい。っていうのもあって、化粧品でちょっと固めてるのもあったり、これ本当にこれだけ見てて、自分で言うのもですけど、なんか面白いなって思う。とか見てしまうんですけど。あと大人気のロングセラー、ロングセラーちょっと押さえときたいなっていうのがあった場合、こういうのを見てもらったり、でちょっとダイエット、以前ですね、ダイエットもこの形でダイエットっていうジャンルがあったんですけど、今ちょっと新聞化して、またこれはこれで面白い読み物として、この商品のランキングに載ってたり、ダイエット新聞っていうのでビフォーアフターが載ってたりする、こういうのがあるんですね。でこれを お友達、お客様に見てって言ってお渡ししたり、配ることもできますね。で、そのお友達さんがご自身の時間が空いた時にこうピッて見て、あれ気になったし、あの動画で言ってはったのちょっと欲しいから今度持ってきてってなって売れましたっていう、これ本当に持ってなくてそういうお声いただいてるんですよ。で中にはお友達さんがファンになって お友達さんがお友達にこれを配ってですよ、で売ってきてくれたっていうお話も聞いたことあります、はい、っていう、だからちょっとこういう使っていただけるものっていうのは今もありますし、今後もこういうのあったらいいなとか、私たちもこうどんどんそういうのが増えたら楽しいので、そういうのはどんどんやっていこうと思ってますので、使っていただけるものもあります、はい。でも今さっきも冒頭にも言ったんですけど、便利な時代なんで、インターネットで動画転送してもらったりとか、こういう紙じゃなくて YouTube だったり SNS とか見たよって言って、それで載ってたやつちょうだいって言って、売れたよって言って言ってくださる、本当に多いですね、はい。でこの動画っていうのも私たちが喋らせていただいてやってるんですけども、時々ゲストの、それこそ本当にお店さんが出てくださったり、いただいたお客様とかお店さんの体験談ですので、全部本当の話なので分かりやすいって言ってもらえますね。私たちも聞かせていただいてすごいなと思って、これは本当に伝えたいと思って撮らせて、送らせていただいてる YouTube なので、これ私がちょっと聞きたかった話だとか、私が悩んでたお肌の話だとかって言って、自分のこと見たいって言ってもらえるので、それで実際なんとかちゃんお友達ですね、便秘で悩んでたしこれ教えてあげようって言って送ってもらったら、私口下手でっていう方でも代わりに動画が喋りますのでっていう、私うまく説明できないから動画送ってますっていう、本当にそういうお声もいただいてます、はい。ということですね、そんな風に得意なところをやってもらって、私ちょっと苦手っていうところは他の得意な方の特約店さんの情報をお伝えしたりとかしながらみんなでやってるっていう感じですね。なんで主婦の私でも商売したことないですけれどって言いながら、お店さんを楽しんでやってもらってる方が多いです。でこれ面白いですけどサムネイルに寝ながらパソコンしてる人出てたと思うんですけど、本当にいらっしゃるんですよ。もうこうやってお仕事してもらえるんで、出勤するとかもないですし、もちろん お外でするお仕事でもないですから、お家の中で家の中でいながらできるっていうので、家の中で仕事してる姿、リモートワークって今皆さん多いと思うんですけど、あんまお見せすることないですからね、家着でやってますっていう方もいたり、パソコンじゃなくてもいいですからね、本当にご注文いただくのとかも、これちょっとお伝えしますとですよ、スマホ一つあればやっていただけるんですよ。だからパソコンもいらない、電卓とかペンとか紙も別になくてもいいかなっていう、スマートフォン一つで完了するんで、こう寝ながらやってますっていう方本当にいらして、ソファーとかでくつろいでやってますっていう、こうデスクでカリカリするお仕事じゃなくてですね、そういう方もいました。とか載せてたんですね。
それでまあ本当に家でできるっていう。でお友達とか実際お客様に商品のご紹介していただくのももちろんお会いした時っていうのもあると思うんですけど、それも LINE だったりとかでしてる方も多いですし、それもスマホでできますから、気がついたら私最近全部仕事スマホ1個で寝ながらやってるんですっていう方、これも持ってなくて本当にいらっしゃるんですちょっとお名前とか出せないですけど、まあ、これも1個1個 LINE で転送とかできますからね。だから本当に幸せですっていう方が多くて、まあ、主婦の私でもできましたって方がいます。で今回はですね、そうやって主婦の方っていうのでお話しさせてもらってるんですけど、もちろん会社員しながら副業でやってますって方もいたり、お店もともと持たれてて美容室だったりとか、あとそうですね、メガネ屋さんもいらっしゃいますしまあそうですね、サプリと化粧品なんで美容系のエステサロンさんだったり、鍼灸サロンっていうんですかとか、お店の方多いですね。でそのお店の一つのサービスとしてお店の中に商品ディスプレイで置いてるって方もいますね。中華料理屋さんもいますよオフィスのみんなで行かせていただいたことありますけど、中華料理屋さんのすごくおしゃれな素敵なお店なんですけど、一角にちゃんと置いてありました、ドンと。でもいいですよね、お食事の前にサプリ飲んでくださいって私たち言ったりもしたりしてるんで、おすすめですよって言ったりしてるんで置いてもらってますというような感じで、本当にいろんな方やってもらってますね、はい、という。今日はこのような寝ながらこれ本当に私のこと言ってるってバレたら恥ずかしいって言われるかもしれないんですけど、お家で仕事されてる方がいらっしゃるのでご紹介してみました。まあ、もう私も本当にそういう仕事の仕方、働き方したかったっていう方はぜひまず資料請求していただけたら嬉しいです。本当にこの動画の中で今日お話ししたことはですね、どれも捏造ないですよ、本当に真実、実際のお声をお届けしてますので。さすがに私たちスタッフはですね、オフィスで寝ながらは仕事してないんですけどでも楽しく仕事させてもらってますね、周りのままです。はい、なんでよかったら他に毎日 YouTube とかライブ配信もしてますので、その中で商品のご案内もしてますし、まあ、こんな仲間がいるよとかお仕事のご紹介もしてるんで、なんかちょっと気になるけどもうちょっといろんなこと知りたいなーって感じていただいた場合は、他の動画もよかったらご覧ください。はい、で、そうですね、最後にもう一度お伝えさせていただくんですけど、資料請求していただけたら嬉しいです。でこれ資料請求してもらっても、そこからすごくしつこくお電話、勧誘のお電話するとかも一切ないですし、資料請求したらもうなんかお店始めないといけないんじゃないかとかですね、商品なんか送ってこられるんじゃないかとか、そういうことも一切ないのでご安心ください。本当に資料だけ見てもらっても大丈夫です。で、じゃあ気になる商品はちょっと一回試してみたいなって思ってもらえても嬉しいですね。ポチッと商品見てもらえるところも概要欄にありますので、よかったら見てみてください。ちなみに最後にいっぱいですねこれだけ最後かな。本当にひとりさんの商品はおすすめなので、この化粧水だったりもプチプラ1650円なんですよ。でこちらも話題の水槽が試していただけますので、ちょっと使ってみようかなと思ってもらえた場合、本当によかったら使ってみてください。はい、で一緒に販売してもらえたら嬉しいです。はい、という今日はそういった動画でした。はい、ここまで最後まで見てもらってありがとうございます。はい、この動画がいいねと思ってもらえて、いいねボタンとチャンネル登録まだの方はぜひよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。皆さんこんにちは。今日の動画いかがでしたか。ここからは大西真由美が大開運シールについてのご案内させていただきます。はい、商品をね
今購入してくださった皆様にこちらのね、ひとりさん直筆の大開運シールというのをプレゼントさせていただいてます。これはですね、毎月お言葉のシールが変わるので、皆さんたくさん集めてくださってるんですね。集めてくださった皆様はですね、見えるところにねシールを貼って毎日そのお言葉を言ってますとか、お友達にプレゼントしてますというふうにね、楽しく使ってくださってます。ぜひぜひね、今月のシールも集めてくださいね。今月はこちらの3枚をプレゼントさせていただいてます。元気なら、一生働ける、よかったよかった、次はうまくいくから大丈夫、完璧主義は疲れるな、不完璧主義は楽しいよ、楽しいからいつもニコニコというね、こちらの3枚をプレゼントしておりますので、ぜひぜひ皆さんゲットしてくださいね。はい、ということで、大西真由美から、大開運シールのご案内をさせていただきました。そして最後まで見てくださったので、こちらで、大開運のね波動の、プレゼントをさせていただきます。ではいきますね、受け取ってくださいよ。大開運ひとりさんのうちでの小槌いきます。イエーイ、今日の動画最後まで見てくださった皆様なら大丈夫。せーの、なんとかなる、なんとかなる、なんとかなる。はいはい、ということでいい波動が届きました。おめでとうございます。万歳万歳万歳。はい、ということで次の動画でもお会いしましょう。ありがとうございます。